どうもー。今回は、そうですね、ゲーム実況やっていきたいと思います。今回は、普段はマインクラフト実況をやっていこうと思うんですけど、今回はね、出だしということで、軽くバカゲーを実況していけたらなと思います。多分知っている人もたくさんいると思うんですけど、今回はね、この3つの、ゲーム実況していけたらなと思います。それではまずは鬼ピンポンから。今回はね、まちょっと軽くやったのもあるんですけど、ほぼ初心者です。やっていきましょう。スワイプでラリーを続ける。これは初めてですね。相手の魔球に気をつけろ。おえわっこれいいですね。意外と楽しいです。ぜひやってみてはいかがでしょうか。こういうゲームか。もう一回やってみましょう。勝てないんだね。よいしょ。これ意外と面白いですね。はい。これぜひぜひ概要欄の方に貼っておくので、ダウンロードしてみてはいかがでしょうか。じゃあ次は、こっちの鬼ピンポン。おい。なんじゃ今の。もう一度、やっていきたいと思います。よし。よし。次は3回以上行きたいです。よし。これで決めます。よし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 。やったー、7級いけました。今回はこれぐらいにしときましょう。にピンポン。ぜひぜひダウンロードしてみてください。次はですね、ゴールの紙 3D っていうのをやっていきたいと思います。これはね、やってるんですよ。ちょっと軽く。よし。では、まずは天才からやっていきましょう。よし。こんな感じで。あれですよね。なんか、ボールを、なんだったっけな。いるやつに、なんつうか、パクリですよね。これって、正直。意外といける。よし、よし、よし。なんじゃ、これは矢印進むみたいですね。危な。やばい。これは。危ない。ラグい。これ案外いけますね。さっきプレイした時は80何パーまでいけたんですよ。これ案外簡単かも。難しい。ちょっとこれラストワンプレイやって
他のもやっていきましょう。やっていきます。これもなかなかいいですね。すいません。やっぱり初めてっていうかあまり喋ってはないんですけど。よし。よーし。あと画面用意したらすいません。よいしょ。よし、来ましたね。よーし。危ない。ここは難しいですね。やっぱり。よし、次は、神。これも、1回かぐらい、その時はまだ20%ぐらいでしたね。これパンチが来るっていう。なんかログって寄りにくいっていうか。あれはい。今のはなかったことにしましょう。ちょっと一回死にます。タイトルで。誰だよか。じゃあ次は、絶対神っていうのをやっていきましょう。では。なんかこれ滑りそうですね。よしよしよし。よいしょー。はい。じゃあ次は、星を割れかなやっていきたいと思います。星を割れ。これも初めてですね。なんでこれ、ショートモードやっていきましょう。惑星割りに挑戦かな。どれだけたくさん割れるか。パワーゲージが最大の時を狙ってタップしよう。強さに、なんだこれは、応じたかな。パンチが、なんだこれは。なぜか出されるよ。惑星が割れれば次の惑星に進めるよっていうことですね。そういうことか。よし。では。よし。よし。よし。今のが。よし。よし。なるほど。もういけますね。よっしゃー。ステータス。うわー、これなんか絶対硬いでしょ。よし。よし。キュキュキュー。リトライ。よし。よし。よし。いいぞいいぞ。いいぞ。よっしゃー。なんだ
だこのマリモこのマリモみたいな星は何だったんだ。よっしゃ、危ないよ。はい、以上です。どうでしたでしょうか。ですね、今回ははい、なんか中途半端なところで終わるんですけど、初めてということで今日はこれぐらいにしておきます。どうでしたでしょうか。面白かったと思ったらチャンネル登録、高評価お願いします。低評価はですね、あまり求めないんですが、アドバイスにもなるので、ぜひぜひ押していってください。何でもいいんで押していってください。コメント欄でもの嵐、悪口はあまりっていうかやめてください。以上です。どうでしたでしょうか。ですね、アプリの方は、その説明欄の方に貼っておくので、ちょっとダウンロードしてみたいなと思った方はぜひぜひダウンロードしてみたらいかがでしょうか。以上です。ご視聴ありがとうございました。次回ゲーム実況をやるときはマインクラフト実況とか、ぼちぼちバカゲー実況もやっていけたらなと思っております。クッキングの方や工作の方など、ちょっと楽しみにしておいてください。以上です。ご視聴ありがとうございました。